いつもご視聴ありがとうございます。こんにちは、ルッチカーレ店長です。本日もよろしくお願いいたします。はい、7月に入りまして、これからねどんどん気温も上がっていって、僕がいつもおすすめするね羽織物、なかなかね着てられないなっていう時期になってきます。そんな時期を乗り越えるために、今回は素材に注目してお届けしたいと思います。はい、今回ねご紹介するのはこちら、ザノーネのアイスコットンという素材です。ザノーネっていうとね、冬だと京都モデルとか非常に有名なニットブランドなんですが、夏はこのアイスコットンめちゃくちゃ有名です。そして人気、夏場もうこれがないと乗り切れないなっていう方も本当に多いと思います。これだけ長く続いて、しかも今後もずっと続いていくであろうアイスコットン。はい、まずねザノーネのアイスコットンっていうのは綿100です。コットン 100% なのに冷たい、触った瞬間にちょっとひんやりします。そしてかなり薄いですね。こういったアイテムは直接肌に触れる機会が多いと思います。サラッサラでね、着心地が非常にいいです。こういった触るとちょっとひんやりする、着ている時も涼しいよっていうアイテムよく見かけると思います。ですが化繊の機能素材が多いと思います。ザノーネはコットン100、直接肌に触れるものはなるべく天然繊維がいいよねっていう方多いと思います。コットン 100% で何か涼しく着られるものないかなって言ってたどり着くのがこのアイスコットンで、今こちらがね定番の素材です。ポロシャツで展開しているんですが、これ何枚も持ってる人多いと思いますね。カットソーみたいな感じなんですが、襟もねちゃんとこういった大襟付きのポロシャツです。なので生地は柔らかいんですが、ちゃんとジャケットの下に着てもシャツのように襟が立つ。で1枚で着た時も首回りちゃんと立ち上がってくるので非常に上品に見える。我々世代ね、なるべく首と肘は隠したいなって僕は思ってるんですが、ぺちゃんとした襟よりもちゃんと立ち上がる襟の方が上品に見える上に首回り隠してくれます。そしてジャケットを着る時もね、ジャケットの襟汚れないですよね。はい、こちらのねポロシャツが定番なんですが、もう一つ素材があります。こちらがアイスコットンピケという素材です。シャリッとしててデコボコした素材です。そして襟です。この部分がリブになってます。先ほどのタイプとはね襟の感じが違うと思いますね。より柔らかな表情、ニットだなと分かる表情です。ただこちらもちゃんとこの部分に大襟がついているので、ぺちゃんとなったりしないような仕上がりです。そして袖口ですね、袖口にもリブが使用されています。これによってね腕に沿うようになるのでバランスよく着られると思います。でね、この素材アイスコットンピケっていう素材で T シャツもございます。こちらはクルーネックの T シャツ、同じように袖がリブになってます。こんな感じで素材としてはアイスコットンピケと通常のアイスコットン2種類なんですが、この3つのモデルを使用してコーディネートを組みながらまたね解説していきたいと思いますので、最後までお付き合いいただけたらなと思います。はい、まずはね一番定番のアイスコットンのポロ着てみました。ちょっときれいめに見えるようにグレーのウールパンツですね。もう本当にねグレーのパンツは何にでも合うので1着あると便利です。そして夏場ウールのパンツは比較的ね涼しく履ける。今回履いているのが PT トリノのトラベルウールです。もうね何年も続く定番品ですね。ストレッチもしっかり効いていて、ご家庭で洗濯できる上にシワにもならない。これは本当に使えます。はい、このパンツネットショップの方では44サイズを履いて写真を撮影しています。結構ねパツパツです。ウエストもギリギリ入るっていうぐらいなんですが、今回は46を履いています。比較していただけたらなと思って46を履いてるんですが、スーパースリムフィットの細身加減は出ているかなと思います。44だともっとピタピタになるので参考にしていただけたらなと思います。そしてペランテのブラウンのスウェード履いています。スウェードはもう年間通して履いていただけるので、夏場にねスウェード大丈夫かと思います。そしてはい、ポロシャツですね。本当に涼しいです。ペラペラで風通しもいい。そして肌に触れた時にちょっとひんやりする感じ、いいですね。で襟です。僕が一番重要視してます。ポロシャツに関しておじさんっぽく見えるんじゃないかとか言われる方多いです。どうもねそこがポロシャツを敬遠する理由でもあるかなと思うんですが、サイズ感です。ある程度ジャストなサイズ、ピタピタではいけないですが、あんまり緩くならないようなジャストフィット心がけてもらう。そしてね着丈も長すぎない、これぐらいの丈感で細見えするタイプ。そしてシャツのようにね立ち上がる襟、当店で展開しているポロシャツは比較的ちゃんと立つものを選んで入れてます。なのでシャツを着るようにバランスがよく決まると思います。そこら辺をね注意していただければポロシャツも十分スタイリッシュに着こなせるアイテムだと思います。特に真夏外を歩くとき、僕は羽織物を着てくださいねって言っていますが、暑すぎて耐えられない、そんな時は
丸首の T シャツ1枚よりかは襟付きのものを着ていると上品な感じに見えると思います。はい、ではね、この上に羽織物を着ていきます。はい、ラルディーニのねニットジャケットです。結構ね地厚なので真夏はちょっと暑いかなと思います。ただこういった羽織物、室内入るとき、エアコンが効いてるとこに行く、それが分かってるときは持ってください。はい、着ていたら暑い、そんな時でも上着を持っているっていう姿だけで上品に見えます。この人ちゃんと羽織物持ってるんだなっていうこと、そして室内に入ったら着ていただく、おすすめです。ラルディーニのねニットジャケット、こういったねベージュカラーですね、こんな色だと涼しげに見えますよね。はい、グレーにブラウン、そしてこういったベージュ、明るいトーンのものを合わせる。これがね黒とかだとねちょっと重くなりがちなので、薄めの色ですね、ベージュとかオフホワイトとか、そして袖まくりしてることによって清涼感ある感じです。はい、でね、今回アイスコットンのこの定番のポロシャツ、当店ね7色展開があります。で今回今グレーのパンツを履いてブラウン着ています。それに対して他の6色ちょっとねお見せしますので、なんとなく雰囲気つかんでいただけたらなと思います。はい、こちらはね1枚持っておくと間違いなく使える白。白はね若干透けるかなって思いますが、中に肌着着てもらうか、もしくは上着をね羽織っていただくっていうシーンには白は持っておいていいと思います。1枚で着るのねちょっと透け感要注意です。はい、そして最近ね本当に人気のアイスグレーです。これはね使いやすいと思います。こういったねグレーのパンツ合います。すごく近い色にすると難しいかと思いますが、ちょっとトーンを変えてあげる、それによってめちゃくちゃおしゃれに見えますね。涼しげですし、こういったアイスグレーおすすめです。そしてターコイズです。これはね今年の特徴ですね。ちょっとグリーン味がかった色のもの、他のブランドからもかなり提案があります。ちょっと綺麗な色取り入れたいなって方はこんな色注目です。いつもネイビーとか着てらした方、こういった色を取り入れるとても新鮮です。はい、この 2,3 年ずっと僕推している色、カーキです。グレーにも合いますよね。ミリタリー感そんなに出ません。いろんなカラーに合うので手持ちのものと合わせやすい。白とかネイビー以外に揃えたいなっていう時に悩んだらカーキおすすめです。はい、そしてこれはねどちらか1着あると便利です。ネイビーもしくはブラック、夏のブラック着る場合は半袖かリネンで着るのがおすすめだとお伝えしていますが、黒もねすごく渋くなるのでネイビーか黒1枚持っていくといいかなと思います。はい、続きましては素材を変えました。アイスコットンピケです。はい、じゃあねまずパンツからですね。ブリリアというパンツブランドですね。ワンプリーツでウエストがゴム、リネンです。夏なのでちょっとだけねゆとりあるパンツ履くとそれだけでかなり涼しく感じます。はい、本当にね太すぎず細すぎず、ちょうどいい大人シルエットかなと思いますね。はい、リネンの生地も柔らかいですし、風をはらむような感じでね落ち感もしっかりあって、そしてこの鮮やかなネイビーね、いい感じだと思います。それに合わせているのが、ボードインランジのパステルのスリッポンです。夏のスタイリングには本当によく合いますよね。華奢な感じで重さがなくていいです。そしてポロシャツですね。もうね本当これはお好みなんですが、これの方がひんやり感は強いと思います。ちょっとジャリジャリしているようなね素材感で、肌の接地面が少ないので、どちらがよりひんやりしてるかって聞かれればこっちですね。ただ定番は先ほどご紹介した7色展開のもの、それが全国的にも一番定番として流通しているモデルなので、どちらを選ぶかっていうのはね、そこはもうお好みだと思います。かなり違います。はい、でね一番この襟と袖口のリブですね、ここが違うんですが、襟もちゃんと立ち上がってます。ニットポロにありがちなペタンとする感じではなく、こう緩やかに首に沿ってる、首に沿って立ち上がることによって非常に合わせやすい。じゃあこちらにも羽織物着ていきます。はい、幾度となくご紹介しておりますグランサッソのボタンレスカーデのショート丈の方ですね。はい、こんなライトベージュ、やっぱりねこういった薄い色涼しげに見えると思います。エアコンの効いたところに入るとき、ポロシャツ1枚ではどうも心もとないなっていうときは、こんなのを羽織っていただくだけでかなり品よく見えるかなと思います。はい、そしてね持ち歩いていただくにも本当にねコンパクトになります。手に持っていざという時に着てもらえばいいかなというアイテムです。はい、続いてはクルーネックの T シャツです。
まずね、パンツからです。おなじみですね、ジャブス・アルキビオのマサッチョモデル、ご家庭で洗えるウォッシャブルリネンです。そしてリネン 100% のお素材よりかはシワになりにくいと思います。柔らかいしストレッチ性もあるということで、何シーズン目かになりますが、今年もね非常に人気です。抜群にねシルエットがいいんですよね。同じくボードインランジュのスリッパを合わせていますが、普通に白のスニーカーとか合わせても非常に軽快感あって使いやすいかなと思います。で、合わせているのがアイスコットンピケのクルーネックの T シャツです。先ほどのポロシャツ同様にね、袖リブが入ってます。リブが入っていると腕周りがちょっと男っぽくたくましく見えると思います。ちょっと袖口が緩い T シャツとか着ると隙間が大きくできてバランスが悪いので、イタリアのねニット T シャツ、そこがいいですよね。ある程度長めに取ってやって腕に沿う、そんな感じです。ポロシャツがどうしても苦手だっていう方はこういったねクルーネックいいかなと思います。で、普通の T シャツよりもニット T シャツっぽく見えるのでより上品に着られます。ただやっぱり首周りだったりとかね肘見えちゃうので、できる限りエアコンの効いたところでは羽織物を着たいということで、今回はカーディガン着てみたいと思います。はい、カーディガンですね。先ほどねグランサッソのカーディガンはボタンがなく、ただただ着流す感じのスタイルなんですが、こちらクルチアーニの大定番です。ゲージ切り替えのカーディガンですね。ボディの部分と前端の部分、編み地が違います。パッと見でクルチアーニと分かるデザインです。で、当店のネットショップで46サイズを着ています。意外とクルチアーニのカーディガンタイトめです。あんまりピタピタで着たくないなっていう方のために今日はね48着ています。全然大きくないですよね。フロントもボタン閉めて拳が入るぐらいなんですが、ボタンは閉めないと思うので、このようにね軽く羽織っていただく分にはワンサイズとかもしくは2サイズぐらい上げていただいても何ら問題はない。はい、今回ちょっとグリーン味のある色、トレンドです。クルチアーニでもこういった色ね仕入れてます。ネイビーとかこういうブルーグレーみたいな色によく合うかなと思います。でね、こんなカーディガン、もういわゆる普通のカーディガンなので、秋口ジャケットとか着るとき中にね着ていただいてもいいと思います。冬場ウールを着る人も多いと思いますが、これコットンです。コットンでも大丈夫です。で、カーディガンは手で持ってもいいし、肩からかけていただくような着こなしもいいと思います。はい、結んだりとかもいいんですが、よりラフな感じにするためにこのまま垂らしてこんな感じでもう軽く肩にかけていただくだけでいいと思います。はい、こういったアイスコットンみたいな涼しい素材を使いながら、ある程度軽い羽織物も持っていただくか、こんな感じで肩にかけていただくとかしながらコーディネート楽しんでいただけたらなと思います。はい、というわけで今回はサノーネのアイスコットンについてお届けしました。これからねどんどん暑くなる、それよりもちょっと手前でね手に入れておくと、いざ猛暑が訪れた時にね対応できるので、今のうちにね検討していただけたらなと思います。今回も長い時間ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。